こんにちは、めいめいひまりです。ただいま、京成船橋駅にいます。これから東武8000系運用の急行列車に乗りたいですが、腹が減っては戦はできぬので、インドカレーを食べていきたいと思います。東武野田線の船橋駅です。2回コンコースがある関係上、JR 線より高架線が高いです。では改札を通ります。東武鉄道の一押し、SL 体脂肪が鎮座しています。3分の1の大きさながら、リアルさに意気込みを感じますね。客車が重そうですけど。6万系運用の普通、柏駅を見送りまして、15時13分発の急行、大宮駅に乗車します。もちろん、ごぼうの8000系の運用ですよ。60年前に設計した車両でありながら LED 行き先表示器。実は言いますと、製造当時は側面には表示器がなかったのです。時代に合わせた感じでしょうね。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。
8159F ないし 8163F の8000系マク車とすれ違います。原型顔の 8111F を含めて3編成しかいません。急行の大宮駅です。手間抜けをしておりますが、新株台に通ります。
最初の停車駅の新鎌ヶ谷では 8163F とすれ違いました。新鎌ヶ谷駅は信号場出身で、1999年11月25日に開業しました。まもなく柏駅へ到着です。東武野田線は、この駅でスイッチバックいたします。スイッチバックの理由は、柏駅を起点として、大宮方面は野田線、船橋線と独立していたからです。一部の歴史を語るなら、1930年に春日部、清水公園間の開通で野田線は開通したんですよね。たった今、大宮、春日部から来た列車が来まして発車いたします。線路は平面交差なので、列車同士がぶつからないようにダイヤを組んでます。柏駅を発車いたしました。ここから野田市方面へと進んでまいります。常盤線、旧船橋線区間とはお別れです。お待たせいたしました。本日も東武アーバンパークラインをご利用いただきましてありがとうございます。ご乗車の電車は各地38区間の急行大宮行きです。次は流山大型の森、流山大型の森です。初代エクスプレス線をご利用のお客様はお控えです。私は前々から思うのですが、柏駅から国道16号沿いに、柏小諸勝田大柳川浅線を結ぶ、東武千葉線を開業させたいんですよね。東武鉄道の千葉進出のロマンあふれますよ。まだ単線区間のバイ号を発車いたします。
まもなく東武版、西鉄柳子駅の野田市に到着です。将来は、有楽町線直通の都心直結鉄道の終着駅になります。発展に期待です。野田市駅を発車しました。阪神本線も同名の駅がありそうですが、あちらは野田駅です。清水公園駅を発車しました。不思議とわざわざカーブが生じる配線をしています。使用しているハンディカムは8年前の発売なので、ピントが合いません。
まもなく七高台に到着いたします。この駅は七高台検釈があり、乗務員交代が行われる重要な駅です。七高台駅を発車しました。向こう側は大宮方面ホームのスペースです。予測では、春日部、運河間の複線化にて設置されるでしょう。お待たせいたしました。次は川間です。向こう側が七高台検釈になります。最新鋭の8万系が眠っていますよ。江戸川を渡れば埼玉県です。4割を占める千葉県区間を終わりました。まもなく春日部駅を発車いたします。埼玉県内の急行運転をいたします。
岩槻城の町、岩槻駅に到着いたします。この駅は上りの対比線を設置する空間があります。北大宮駅を通過いたしました。あと2分ほどで終点大宮です。本日も東武アーバンパークラインをご利用いただきましてありがとうございました。終点の大宮に到着いたします。JR 南線、埼玉新都市交通電車などをご利用のお客様はご理解です。ご利用の際はお忘れ物ございませんと手前の金をお確かめください。一番線に到着いたします。お出口は左側です。8000系後汽車81117F が発車いたします。6両固定では、最も車齢が若いです。81113F が入線いたします。車外スピーカー、車内案内表示器が装備している車両です。折り返しの区間急行柏駅が発車します。停車駅は、岩槻、春日部、春日部からの各駅です。大宮春日部間の複線完成時の急行停車駅でもあります。1番線ドアが閉まります。ご注意ください。足元にご注意ください。足元にご注意ください。足元にご注意ください。
皆様、間もなくお機会が開始される。8000系の旅はいかがだったでしょうか？解説は、めいめいひまりでした。ご視聴ありがとうございました。